どうも今回はどうもありがとうございました。ご視聴の方ありがとうございます。今回はですね、エターナルブレイズ2本目の動画となります。去年の9月頃から始まりまして、ようやく完成いたしました。ありがとうございます。ということで、次の動画もぜひ楽しみにしていてください。チャンネル登録の方、下の方にできますので、ぜひお願いいたします。携帯からの方は、携帯のチャンネル登録のボタンございましたので、こちらからお願いいたします。以上、クッキーでした。バイバーイ。